Voilà, donc bonsoir. Nous sommes là ce soir autour de Junya Ishigami. Merci Junya d'avoir fait l'honneur à Arc en Rêve de cette magnifique exposition qui va vous enchanter ce soir, j'en suis sûre. Thanks very much, Junya, for this exhibition. En guise d'introduction, quelques mots pour présenter Junya Ishigami pour ceux qui ne le connaissent pas, qui se prolongera par quelques mots sur son travail que vous allez découvrir et dans lequel vous allez pouvoir, comment dire, vous laisser prendre et vous préparer ainsi à visiter cette exposition pleinement. Donc la scène architecturale japonaise est sûrement une des plus intéressantes dans le monde aujourd'hui. Elle a ouvert il y a plus de 25 ans déjà la voie au minimalisme comme une rigueur d'une pensée nouvelle. Depuis 2005, Junya Ishigami a fait irruption sur cette scène exigeante en questionnant ce minimalisme et je dirais plus précisément en se situant au-delà du minimalisme. Junya a ouvert une agence à Tokyo en 2005 après avoir poursuivi des études à l'université de Tokyo et a travaillé dans l'agence de Kazuyo Sejima. Son travail a été découvert au Biennale de Venise en 2008 puis en 2010. Et pour entrer sensiblement dans son travail, pour Junya Ishigami, l'architecture est un univers aux possibilités infinies, d'où le titre de notre exposition, Petit, Grand, l'espace, petit, point d'interrogation, grand, point d'interrogation, l'espace infini de l'architecture. Pour Junya Ishigami, en effet, l'architecture est un univers aux possibilités infinies, tout à la fois accumulateur de savoir et un champ d'expérimentation prospective. Il est poète, scientifique, et il s'inspire essentiellement de la nature, conceptualise méthodologiquement ses projets et cherche toujours à en repousser les limites. D'une simplicité apparente, ses projets sont riches d'une immense, infinie complexité. Ils contiennent et ouvrent à la complexité du monde actuel. Ils bousculent les frontières entre design, architecture, urbanisme, paysage, géographie, art, architecture. On pourrait presque aussi parler de philosophie. Je vais vous faire part d'une traduction que nous espérons fidèle à une des phrases écrites en japonais par Junya Ishigami dans ses écrits, emplie de poésie, mais de précision, donc quasiment scientifique, j'en parlais tout à l'heure. Et je cite Ishigami, « L'architecture comme un abri est une image révolue. Dans ce nouveau monde où nous vivons, l'environnement et architecture. » En effet, Junya pense que nous avons besoin d'une architecture qui transcende les valeurs conventionnelles ainsi que le sens de l'échelle au moment où nous sommes en mesure de connaître en une seconde tout ce qui se passe dans le monde et où à la portée de notre conscience s'élargit. Cette recherche obstinée de la transparence, de la légèreté, dépasse, j'en ai parlé tout à l'heure, l'esthétique minimaliste. Elle est fondée sur l'exigence de débarrasser l'architecture des apparences et du futile pour atteindre la parfaite harmonie. L'architecture doit s'effacer pour créer un environnement total qui célèbre la nature. L'exposition présente 56 projets avec maquettes expérimentales, petites, grandes, en métal, en bois ou en carton, blanches ou colorées,
Densité, transport, paysage, structure, échelle, urbain, rural, sont autant de thématiques traitées par Ishigami. Mais il faut voir au-delà, se laisser prendre par toutes ces images, les voir au-delà de ce que l'on voit immédiatement. L'exposition est une œuvre en soi. Ces maquettes constituent un corpus qui pose en filigrane, et le mot est important, qui pose en filigrane la question en quoi, comment l'architecture peut-elle réenchanter le monde ? Cette attention au monde où nous vivons, que j'ai précisé, donc ce monde de l'immédiateté, ce monde où des relations à travers les frontières, toutes les frontières, du micro au macro, de la molécule au cosmos, cette attention au monde où nous vivons, cette invitation à concevoir autrement les façons d'habiter et ce désir de créer un espace pour des processus savants et merveilleux s'exprime dans toute l'exposition. Cette présence, absence de l'architecture, cultive l'ambiguïté des limites entre plein et vide, architecture et nature, artificiel et organique, et génère des environnements inouïs que vous allez pouvoir découvrir et avec enchantement dans l'exposition. Junya Ishigami, en quelques années, ouvert la voie au dépassement possible de la technique pour construire un univers poétique et des formes habitables, de l'infiniment petit à l'infiniment grand. Et je donnerai une note encore plus personnelle à cet avant-propos pour dire qu'au fond, Ishigami est un alchimiste du troisième millénaire. Il est à la recherche de la pierre philosophale pour transformer le plomb en or. Et il nous prouve, dans son travail et dans l'exposition que vous allez visiter, que cela est possible, que cette réalité nous appartient à tous pour pouvoir habiter le monde d'aujourd'hui, et nous emparer de notre devenir commun. Junya.今日はボルドーに展覧会が開けてすごく今日嬉しく思ってます。で、今日、まあ、この展覧会に関して、Sorry. はい。Just people has to take the truck. Ah, okay. The translation. Yeah. Yeah. 今日はあの今日あのボルドーのこの、展覧会が開けたことをすごく嬉しく思ってます。まあ、僕の中では今日、まあ、今日僕今まであったプロジェクトとこれから出来上がるプロジェクトを、まあ、いくつか紹介していこうと思うんですが、まあ、大体1時間半ぐらいで話をしていきたいというふうに思います。でまあ、僕の中では建築を作るときに大きく分けると2つテーマがあります。1つは今までの建築のスケールを超えた何かを作り出したいというのと、もう1つは建築の多様性に、建築がより多様になっていく方法を考えることです。で、まあ、1つ目の今までの建築のスケールを超えた何かというのはまあ、どういうことかというと、僕は例えば20世紀の建築のテーマの一つとして、まあ、都市というのがあったと思うんですが、まあ、都市というのは20世紀の人間のアクティビティには、まあ、すごくフィットしていたと思うんですが、まあ21世紀の
僕たちにとっては都市という概念自体が小さくなりつつあるんじゃないかというふうに思っています。というのは僕たちの人間のこうアクティビティっていうのが、どんどんこう地球全体に広がっていって場合によっては地球の環境に影響を与えたり、人間の活動も国を変えたりということで都市というカテゴリー都市というスケール感で建築をくくるということ自体がもう古くなりつつあるんじゃないかというふうに思っています。でそういう意味で新しい建築の今までなかった建築のスケールというのをこれから僕たちは考えていかなきゃいけないというふうに思っていて、その一つに環境ということが、一つ、テーマに掲げられるんじゃないかというふうに思っています。でもう一つは建築のこう多様性をこう目指すということなんですが、それはどういうことかというと僕はこう今の僕たちが生きている時代っていうのが、今までの時代になかったくらい僕たち人間のそれぞれの価値観っていうのが多様になっているんじゃないかというふうに思っています。もう一回20世紀の話になるんですが、20世紀の頃、コルビジェとかミースとか、そういう人たちがいろんなテーマを掲げていた時代っていうのは一つの未来に向かって、いろんな人たちが夢を抱けたというふうに思うんですが、それはおそらく、世界の人たちがまだ貧しくて、いろんなものにこうこれからあるアベレージにこう満たされなきゃいけないっていうそういう目的があったのでみんな一つの未来に向かえたと思うんですが、今僕たちが生きている世界というのはある程度多くのものは満たされていて、その先を見なきゃいけないというところに来ているというふうに思います。そうなんだわかりました。じゃあゆっくり話してわかりました。じゃあこういうことを話はちょっとなしにして具体的なプロジェクトの話に入っていきたいというふうに思います。じゃあ今日ここでいくつかプロジェクトを紹介していくんですが、基本的には僕はさっき喋ろうとしたことの一つとして、どんなものでも建築として捉えて、今もどんなものでも建築のように建築にして建築のように考えていて、その結果新しい建築を生み出していくということを考えたいと思っています。だから家具であってもランドスケープであっても、何かその今まで建築じゃなかったものを建築にしていくということをテーマにしています。で一つ目はそれのいい例なんですが、僕が昔に大きなテーブルをこう作りました。でこれは僕が最初に事務所を始めた頃のものです。これはある展覧会のために作った大きなテーブルです。で、このプロジェクトでは、小さな建築を作るように大きなテーブルを作ろうというふうに考えていました。で単に家具としてテーブルを作るというよりは、空間を作る目的としてテーブルを作ろうというふうに考えていました。でこれが実際出来上がった写真なんですが、建築のように大きくてペーパークラフトのように薄いテーブルです。でどのくらいの大きさかというと、ここからここまででだいたい 9.5 メートルで、幅がだいたい 2.6 メートル。で、高さが 1.1 メートル。普通のテーブルよりもすごく大きなテーブルです。で、しかしながらテーブルの厚みというのは3ミリ。で、紙のように薄くなっています。
でこれを斜め上から見ると、まあ、空中に紙が浮いているようにも見えます。でこの薄い紙のような天板の上にたくさんのものが配置されています。でこれがテーブルを下から見た写真です。で僕はテーブルというものが建築にすごく似ているんじゃないかというふうに思っています。例えばこう足がテーブルの足が柱のようであったりとか、で天板が大きなこう屋根のようであったりとかっていう感じで、まあテーブルというのはすごく建築に似てるんじゃないかというふうに思っていて、もっと言うと僕はこうテーブルがすごく純粋な建築のようにじゃないかというふうに思ってます。でもしそうだとするとテーブルというものを、まあ、建築のように設計できるんじゃないかというふうに考えました。でこれが立面図です。でまあ単線のドローイングのようにも見えるんですが立面図です。でまあ ここが足になっていて、まあ、ここが天板です。こういう感じになってます。で、まあ、このぐらい薄いプロポーションだと誰が見ても天板がたわんでしまうということはまあよくわかるというふうに思います。まあ、多分おそらくまあこんなようにたわむんじゃないかなということはみんなわかっていると思います。では、まあ、じゃあ建築と同じようにまあ設計をすると、で、まあ、建築と同じようにまあ構造解析とかまあそういうことをしていくと 何が良くなるかということをちょっと話したいと思います。で、まあ、建築と同じように構造計算をするとどのくらいたわむかということが、まあ、正確の方どういう形でどのくらいたわむかということが、まあ、正確に把握することができます。もし、まあ、どういう形でどういうふうにたわむかということが分かればあとはまあすごく簡単です。まあ、例えば、まあ、こういうふうにたわんでしまうということが分かればまあ、これとは逆の方向に曲げておけば、まあ、床に置いたときに、まあ、これが水平垂直にこうなるんじゃないかというふうに思います。でもまあこのテーブルはまあアルミで作られていて、まあ、すごく薄く見えるんですが、まあ、700キロあって、まあ、その自重で水平になります。でも実際まあこのテーブルはすごくこう薄いので、まあ、普通にたわむだけではありません。で、まあ、すごくこうすごくたわみます。こんな感じで。でどんどんこうたわんでいきます。で最終的にはこう1回転半するぐらいたわみます。でこれがテーブルを床に設置する前の図面になります。例えばここがテーブルの足で、でここがまあ1回転半するところが天板になってます。でここも足が歪んでます。でまあ、このような形でさまざまに荷重条件を考慮して、まあ、構造解析を行った結果テーブルがまあどのようにたわむかということを考慮して、まあ、その曲率を計算しました。で、まあ、このような形でたわんでしまう方向と逆の方向にテーブルを最初から曲げておきます。まあ、そうするとテーブルこのような形のテーブルが床に置かれると自重で水平垂直になるということになります。でこれはまあ工場で曲げ加工をしているところの写真です。でこういうふうに場所によって曲率が全然違っています。で素材はアルミということになっています。
で天板には1回転半する曲率がつけられていて、でここに足がつきます。で、まあ、このようにテーブルは自重によって平らになります。で、まあ、横から見ると、まあ、糸の上にたくさんのものが並んでいるようにも見えます。まあ、空間の中にテーブルが溶け込んでいくようにも見えます。でも実際にはこのテーブルは見た目が薄くて、見た目がペーパークラフトのようなだけではありません。で実際に紙のようにすごく柔らかい、そういうテーブルになっています。ムービーを見ると分かりやすいと思うので、ムービーを見せたいと思います。700キロあるアルミで作られているんですが、実際には紙のように柔らかいテーブルになっています。ですので少し手を触れると、水面に浮かんだ、水面の上に紙が浮かんだ、それが揺らいでいるようにも見えます。ちょっと待ってください、多分あんまり動いてないんで。あんまり動かなかったんで、実際のビデオの方で見せます。まあ、こういう感じですねこういう感じで少し手を触れると、テーブル自体が水面のように揺らぎます。構造体としてのテーブルであるはずなんですが、まるで水面を取り出してきたかのようにゆっくりと揺らいでいきます。で、僕は、このプロジェクトを通して、単に家具を作るというよりは、建築の新しいプロポーションの在り方を追求していきたいというふうに思っていました。そのことによって、何か建築の新しい可能性を考えられないかというふうに思っていました。で次は、次は2008年のベネスビエンナーレの建築展に出品した時の作品です。これは日本館の写真です。で、ここが日本館なんですが、日本館の周りには庭園が計画されています。でその庭園の中に、とても華奢な、4つの温室を作ろうというふうに考えました。これが温室です。で、これが拡大図なんですが、ここは日本館で、ここに4つ温室を作ります。で4つの温室は、既存の樹木の間に空間を満たすように配置されてきます。でここでは建築を作ることとランドスケープを作ることを同時に考えようというふうに思いました。で華奢な柱と薄いガラスで温室を作りました。でこのすごく細い柱は草木のようにも見えるし、すごく薄いガラスはシャボン玉のようにも見えます。そして実際に触ると風が揺らぐように揺らぐような建物です。でこれは温室の中を見た写真です。
で建物の存在感と植物の存在感をこうできるだけ同じようにこう作りたいと思ってました。で、まあ、草木のプロポーションとか柱のプロポーションはあの同じぐらいのものでこう作られています。例えばあの、まあ、ここ の, あの草の直径はだいたい 1.5 センチなんですが、だいたい柱の直径もだいたい 1.5 センチになっています。で、まあ、これは温室の中も載れた写真なんですが、まあ、温室の中の植物と、まあ、温室の中の植物、まあ、温室の境界線ここら辺にあるんですが、まあ、温室の中のここら辺の植物と温室の外のこういう植物が重なり合うようにして、境界線をこう曖昧にしてきます。でその結果、まあ、温室の中の植物とあの温室の外の植物が、まあ、等価に、まあ、一つの風景を作っていきます。でもちろん温室の中でしか育たない植物なのでが植えられているので、温室の中の植物と外の植物は違っていて、まあ、そういうものが混ざり合って一つの風景を作ってきます。で、まあ、ここを訪れた人たちはこう森をこう散策するようにして、まあ、4つの建物の間を歩き回ってきます。で温室同士がこう重なり合いながら、まあ、一つの風景をこう作っていくことになります。まあ、温室の中の植物と温室の外の植物が混ざり合いながら一つの風景を作ります。でこれ上目見上げた写真で、まあ、木漏れ日のように建物と風景が混ざり合います。でガラスにも植物が枯れ間についています。で、まあ、天気雨が降ると、まあ、水滴がガラスの表面についてすごくきれいです。でまあ、会場全体は建物で満たされているんですが、まあ、建物で満たされているにもかかわらずこう一つの風景のようになりました。でこのプロジェクトを通して、まあ、僕は建築と風景の新しい関係をこう作ることで、まあ、空間を作っていきたいというふうに考えていました。で同時に、まあ、温室の外側に広がる自然環境と、まあ、温室の内側に作り出される人工環境とが、まあ、お互いにこう結びついて融合し合うことで新しい環境を作り出していきたいというふうに思っていました。で建築の中の空間が風景になって建築の外の風景が建築の空間になっていくような、まあ、そういうプロジェクトをここでやりたいというふうに考えていました。で次はまあ、このプロジェクトの連続として、まあ、東京の郊外に立つ若い夫婦とその子どものための住宅を紹介したいと思います。でこれは建物の外観です。でファサードは安価なパネルとガラスのみで構成されていてすごくローコストな住宅です。で僕はまあこの住宅を設計するにあたって、まあ、単にまあこの住宅というのを住むための機能を満たすだけのものとして実現するのではなくて日常生活を送る都市環境から離れた例えば森の中で快適に休息できるような、まあ、そういう環境として、まあ、家を作りたいというふうに考えてました。でこれが断面図です。まあ、空間構成としては、まあ、天井高は6メーターのこう大きなワンルームが、まあ、こういうふうにあるような感じになっていて
て一部に12階があります。で敷地のこう土がこうあるんですが、その敷地の土は、まあ、建物の中にもこう残されたような状態で設計されます。でその一部にこう床を作って、まあ、そこがベッドルームとかそういうものになります。で建物の中の土にはさまざまな植物がこう植えられていくので、まあ、家全体がこう庭のような感じになってきます。でこれは平面図です。ちょっと薄くて見えづらいんですが、まあこの部分が建物になっていて、でここら辺が、まあ、水回りになっています。で土のところ、まあ、ここが、まあ、床になっているところ、テラスがあるところなんですが、まあ、こういうところはこう全部土なので、でその土の部分にはさまざまな植物が、まあ、こういうような感じでこう植えられていくことになります。でその庭の中には、まあ、キッチンやダイニングや洗面所とかも、まあ、こういうふうな感じであります。で食器棚とか、まあ、下駄箱とかタンスとか、まあ、さまざまな家具が植物と同様に、まあ、住宅の中に小さなランドスケープを作るかのように計画されていきます。でこれは住宅の内部の写真です。で一見見ると、まあ、外側から外側の壁を眺めているからにも見えるんですが、実際は中です。でこれはダイニングです。で、まあ、都市の中にいながらにして、まあ、森の中で食事をするような感じにしようというふうに思いました。またまあ庭の中の食器棚やまあ冷蔵庫などがランドスケープの一部のように配置されているので、まあ屋内なのか屋外なのかが曖昧になっていくような感覚になります。でまあ左側に見えるまあこの階段がまあ上のこうテラスに登っていく階段になっています。で中2階から眺めた景色です。住宅の中にこう樹木が生い茂って建物の存在感をまあこう軽薄に消し去っていきます。でさらに窓からこう見える外側の風景と、まあ、その外側の樹木が重ね合いながら、まあ、内側の境界線がこうどんどん曖昧になっていくような感覚になります。でまあ、カーテンを閉めると、まあ、白い光の中に樹木の緑がこう浮かび上がるような感じになります。まあ、霧の中の森みたいなそんな感じになります。で住宅の中にはこう路地がみたいなものがあって、まあ、これはその路地みたいなところから洗面所を見た写真です。で、まあ、ガラスの外側の植物を横目に見ながら洗面所にこうたどり着きます。でまたまあ中2階からのこうツタの植物が垂れているのも見えます。でこれはまあエントランスから伸びる路地をこう眺めた写真です。で飛び石を歩いていってダイニングにたどり着くような感じです。まあ、エントランスから路地のこう飛び石がダイニングまで続いています。でこれはまあダイニングから前面のこう道路を眺めた写真になります。で屋外のこう外はこうアスファルトになっているので、まあ屋外のこう都市環境に比べて、まあ屋内の方がまあより格段にこう屋外的になっていることが分かります。でまあ、家具と植物がこう混ざり合うかのようにこう風景を作ってきます。
で中2階のテラスに下にあるリビングからダイニングを眺めた写真がこれになります。で、まあ、ダイニングがまるで屋外にあるかのようにも見えます。で屋外の景色と室内の景色が重なり合いながら、まあ、家の中にいるのか外にいるのかが分からなくなるような環境になります。で、まあ、これは屋外から家の中を眺めた写真です。で屋内に新しい屋外が出来上がって、さらにその奥に既存の屋外があるように見えます。で屋外と屋内が混ざり合いながら、まあ、土地環境に新たな環境を作っていくような感じになります。で室内の、まあ、住宅の中の植物は、まあ、季節ごとに花を咲かしたり紅葉したりするので、家の中にいながらにして、まあ、都市の中にいながらにして、あの季節の変化を感じることができます。で、まあ、この住宅は、まあ、住むための機能を満たすものというのではなくて、まあ、都市環境の中で、まあ、リラックスするための新しい自然環境を作り出すための建築です。で、まあ、外観としては都市環境とどこまでも馴染んでいくような、まあ、感じになっていて、同時に、まあ、内側は新しい自然環境が生まれるということになります。で僕がまあこの住宅で作りたかったのは、まあ 空間の形ではなくて、まあ、新しい環境のようなものを作りたいというふうに思ってました。で次は今アムステルダムの郊外の、まあ、歴史的な公園の中に計画しているレクチャーホールのプロジェクトの説明をしたいというふうに思います。でこのプロジェクトの場所というのは、まあ、湿地帯の中にあって、無数のこういう池がこう森の中に点在するようなすごく美しい、まあ、公園の中にあります。まあ、公園の中にはさまざまな樹木や草花が生い茂っています。まあ、これは公園の中にある古いビラなんですが、まあ、18世紀に建てられた建物で、まあ、今回のプロジェクトでは、まあ、これですね、このビラの改修と、まあ、このビラに連続する、まあ、レクチャーホールを新築するということになっています。で、まあ、この公園の中にはまあさまざまなこう園路がこう張り巡らされていて、楽しく散策することができます。でこれはまあ公園の一部を示した配置図になります。で、まあ、この公園は歴史的にまあ重要な公園であるために、まあ園路に囲まれたまあ公園の中のこう緑地帯の形やまあ地形などはまあほとんど変えることができません。まあ、当然もともとあった緑地帯であった部分は破壊した建物を建てることもできません。そういうこともあって、まあ、この公園の中に建物を建てるというのは、まあ、すごく難しいことでした。で、まあ、そのような条件から、まあ、僕たちは、まあまあ、園路を、まあ、こういう、まあ、道がこういっぱい走っているんですが、まあ、こういう園路をそのまま建物にしたいというふうに考えました。まあ、この配置図を見てもどこに建物があるかまあほとんど気づかないのかもしれないんですが、まあ実際はまあここら辺にこう建物があることになっています。まあ園路がそのまま建物の形になったという感じです。でこれが配置図になります。で建物はまあ既存の街路をそのまま空間化したような、まあ、そういう形で計画されます。
で、まあ、そういうことを通して、まあ、僕たちはまあこのプロジェクトの中で、まあ、建築がこういかにして、まあ、既存の環境の中に溶け込んでいくことができるかということを、まあ、追求していきたいというふうに思っています。でこれは平面図です。で、まあ、既存の円路が、まあ、そのまま空間になって、まあ、例えば、まあ、既存の円路がこうそのままここら辺がエントランスになって、まあまあ、公園の中を散策するようにこうレクチャーホールの中にこう入っていくような感じになります。で、まあ、その、ホールを通り過ぎると、まあ、ここにこう池があるんですが、まあ、この池のほとりをこう通り過ぎてそれを眺めながら古いビラに入っていくというような感じになっています。でこのプロジェクトでは、まあ、園路を散策する動線が、まあ、そのまま建物の動線になるように計画しています。で、まあ、この建物の機能的な目的から、まあ、この建物の機能的な目的から動線計画をこう作っていくのではなくて、もともと公園の中にあった動線をこうピックアップすることで、まあ、この施設を計画したいいこうというふうに思っています。まあ、つまり、まあ、公園の中にこうしてこうつまりまあ公園の中にこういかにして建物を作るかというのではなくて、まあ、公園のどの部分を、まあ、この季節としてピックアップするかということを考えています。でこれはまあその写真になります。模型写真になります。で公園の園路がそのまま建物の形になっています。でファサードはこう全てガラスで作られていて、で建物がこう園路に沿ってこう引き伸ばされたような、まあ、どこまでも続いていくかのようなこう美しいガラスの壁面が、まあ、公園の中にこう広がってきます。で建物の大きさそれ自体はまあそれほど大きくないんですが、建物の面積をこう園路にこう流し込むようにこう計画することによって、まあ、園路の幅はこう一般的な建築のスケールに比べてとても小さくなって、その結果、まあ、建物がこう引き伸ばされたようにこう長い廊下を持つようなそういう平面になります。でこの引き伸ばされたかのようなこういう建物はランドスケープのこうスケール感を持って公園の中にこう行き渡るようになって、まあ、訪れる人々は、まあ、公園の中をこう散策するこう延長で建物をこう利用することになります。で、まあ、この施設はこうできる限り、まあ、公園の中にこう広がるこう風景の一部のように計画したいというふうに考えています。でそういうこともあって、まあ、できる限り、まあ、建築を支える構造体をこうなくしていきたいというふうに思っていました。で建築を支えるこう柱の存在感というのは、まあ、公園の中にあるこう樹木や草花とはかけ離れてこう強いものになっているので、僕はまあこの建物を、まあ、ガラスの壁のみで支えるように考えています。で湾曲するこう透明なこう美しいガラスの壁面のみで屋根を支えるような構造にしたいというふうに思っています。でこれは廊下の部分の断面の詳細図です。こう、まあ、これが、まあ、この一部をこう拡大したこう図面になるんですが、こう3枚のこうガラスをこう合わせて透明なガラスの壁を構造体として計画しようというふうにしています。でこの一番外側のガラスでこう風圧をこう受けます。でこの内側のこう2枚のガラスで延直荷重を支えるようになります。でこれはまあ構造のコンセプトを書いたスケッチなんですが、まあ、こういう水平力、まあ、これが水平力なんですが、この水平力に対しては、まあ、この三角形のこの小口のこうこっち側でこういうふうな感じで受けるようになっています。
で、まあ、このようにして計画されるガラスの壁面は建物全体を支える構造壁としての役割を果たすと同時に、まあ、この美しい、まあ、公園の風景をこう映し出して、まあ、さらにこう透過していって、まあ、その公園のこう一部になっていくような、まあ、美しい透明なスクリーンとしての、あの、まあ、して、まあ、公園の中にこう広がっていくことになります。で、まあ、この透明なスクリーンが既存の公園の中の領域をこう緩やかに分断して、で歴史的な公園の中に、まあ、いくつかの、まあ、異なる、まあ、新しい領域とアクティビティを作り出します。で公園のこう園路を、まあ、空間として計画しているので、まあ、公園のさらに、まあ、公園の外部の空間をこう新しい空間としてこう緩やかにこうつなげていっていきます。まあ、つまり、まあ、この透明なスクリーンによって建物の内側にも外側にも新しい空間が現れてきます。でこの建物は美しい公園の中に新しく計画される透明なこう生き垣のような存在になっていきます。でこの施設は来年の末ぐらいにこう竣工する予定になっています。で次のプロジェクトです。でこれはまあ大学の中に計画された学生が利用するための工房になります。まあ、場所としてはまあ東京の郊外にあります。まあ、これはまあ大学全体のこう配置になります。まあ、ここが大学のこう敷地になっているんですが、でこの大学の敷地のこうほぼ中央にこの建物があります。でここが校庭になっていて、ここが広場になっていて、まあ、そういうオープンスペース、2つのオープンスペースに挟まれた場所が敷地です。でこれはこの建物をこう屋根から見た写真になります。で建物の大きさとしては、まあまあ、ここ全体でだいたい45m×45m の建物で、だいたいこう2000平米で1階建てです。で、建物のファサードは4面ともガラス張りの透明な建物になっています。でまあ、この建物の中には、まあ、壁は一つもありません。で、まあ、細くてこう薄い、柱だけで延直荷重と延直力と水平力を支えています。でこれが平面図になります。で少しだけこう歪んだこう平面になっています。でまあ、この点のように見えるものが、まあ、一つ一つ柱になります。でこう一見ランダムに見えるようにこう配置されています。で柱の配置によってさまざまな空間をこう作っていきます。で、まあ、このプロジェクトでは、まあ、僕はその空間のこう曖昧性をこう追求したいというふうに思ってました。まあ、それぞれの場所では、まあ、それぞれ異なるこう2000平米全体を感じることになります。まあ、つまりまあこのワンルームの中に無数のこう種類の空間が含まれているということになるんじゃないかというふうに思っています。でこれは平面図を拡大したものなんですが、この柱番号がこう1番からこう2番3番といって、実際305本まであります。柱の数としては305本です。でこの305本の柱がこう全てこう平面のこう形状とこう方向がこう全て異なっています。でこの305本あるこう柱に対して、まあ、それぞれ詳細な図面を描いていきます。
でこれが305通りの柱の小サイズです。で、まあ、これがエントランス付近の写真になります。で、まあ、ここからはこう柱のこう柱これが平面だとするとこのエッジの方を見ているの でこの場所からはこうすごくこうエッジがたくさん見えるので、まあ、柱はこう薄く見えます。でその結果、まあ、この場所からはこうすごく遠くまでこう見えるような感じになっています。でこの場所からこう柱のこう面がこうたくさん見えるの でその結果、全体としてはすごく閉じたような印象の空間になっています。でまあさまざまにこう建物の中にこう獣道のようなこう目にこうさまざまなルートがあります。でこの場所はこう柱の少ないこう広々とした場所になります。でここもこう柱のないこう広々とした場所なんですが、遠くの柱はこう面を向いているのでこう少しこう閉じたような印象になっています。でここはこう柱が密集しているエリアです。で空間が狭く感じるような、まあ、そういうこじんまりした場所になっています。で、まあ、様々な空間が重ね合わせられてこう一つの空間が出来上がります。で、まあ、家具はまあ、これは家具のこう配置図なんですが、まあ、柱の配置はこう一見ランダムにこう見えますが、まあ、かなり厳密に決められています。例えばここら辺が車の通る道になっていたりとか、まあ、ここら辺がエントランスのエリアになっていたりとか、まあ、ここら辺が作業場にこうなっていたりとか、でここら辺がオフィスになっていたり、ここら辺がプリントルームになっていたりとかっていう感じで、まあ、プランが決定されています。でしかし、まあ、それらの空間の境界線はこう曖昧にこうぼかされるような形になっています。でその曖昧性によって僕たちは建築の新しいフレキシビリティをこう作っていきたいというふうに考えていました。でこれはその平面と拡大したところなんですが、まあ、柱も家具もさまざまな方向に並べられていて、まあ、実際、まあ、この建物の中では、まあ、基準となる方向がこうはっきりあるわけではありません。でそれぞれの方向はそれぞれの関係性の中で決まってきます。でトップライトからこの光がこう木漏れ日のようにこう差し込んできます。で林の中にいるような雰囲気になります。でそれぞれのエリアがいや空間がランドスケープのように、まあ、建築の中に広がってきます。で僕は、まあまあ、この建物を作るときにでまあまあ、僕はまあこのプロジェクトを単に空間の形をこう作るのではなくていや
デスクトップ。じゃあ気を取り直してもう一回始めます。じゃあもう一回途中からいきます。で、まあ僕はまあこのプロジェクトを通してまあ単に空間の形をこう作っていくのではなくて、こうランドスケープを作るようにまあ空間を作っていきたいというふうに思ってました。まあ例えばこう樹木を植えるかのようにプランを作っていくような、そんな感じで作っていきたいと思ってました。でまあ、この建物は、まあ、写真から見ると、まあ、建物の内側に、まあ、他のこう外部空間が広がっているようにも見えます。で、まあ、ちょっとムービーを見せたいと思います。でこれは監視カメラを使って、まあ、4ヶ月間こう秘密に撮影した映像を編集して一つにまとめました。でまあ、この建物の中では結構まあいろんな動きがこう見えてくるんですが、例えばまあこういうところはまあ壁のようにみんな通り抜けません。でもこうたまにはこう通り抜けるという感じで、この人たちもまっすぐ歩こうと思えば歩けると思うんですが歩きません。まあ、この人はまあ常にこう柱を触っていくと。で、ある柱はこう常にこうみんなに触られるようなところにあります。で、まあ、この建物の中ではこう常にこう家具がこう移動されています。でこの人たちはこうバリケードをこう作っているんですが、こう柱に沿ってバリケードを作っています。で、まあ、ここら辺がこうエントランスの役割をこう果たすようになります。で、まあ、このバリケードの中で人力飛行機を作っています。でここら辺はこう道になっています。この人たちもこうみんなが同じ道を歩きます。で同じグループなんですが、今度は全然違う道を歩きます。次のプロジェクトです。
で次のプロジェクトは、まあ、今お見せしたあのカイト工房と同じ大学の中に計画されている、まあ、多目的のカフェテリアです。で要求されているプログラムは、まあ、学食とパーティー会場と会議室で、まあ、要求されているプログラムは、学食とあのパーティー会場と会議室で雨天練習場と、まあ、半屋外広場バーベキュースペースなどです。で屋内的な要素と屋外的な要素が、まあ、混じり合うような、まあ、そういうプログラムになっています。で僕は、まあ、このプログラムを、まあ、一つの建築で作ろうというふうに考えています。でこれがこの白く塗られたところが敷地の建物の敷地になります。でこの敷地いっぱいに建物が建てられることになります。でこれが配置図で、ちょっと待ってください。これが配置図で、まあ、先ほどのカイト工房がここにあります。でこれが新しく作る建物です。でこれが平面図になります。で建物の大きさとしては、まあ、長手でだいたい110メートルぐらいで、短手でだいたい70メートルぐらいの大きな建物になります。で建物全体としては、まあ構成としてはこの細長い部分がインテリアになります。でこの部分っていうのが半屋外の広場になります。でこれが屋根伏せ図です。で建物全体を、まあ、大きな屋根で覆います。で屋根の大きさをさっき説明した通り、だいたい110メートル ×70 メートルぐらいで、すごく大きな屋根になります。で、まあ、この巨大な屋根全体はこう1枚の9ミリの鉄板で作られます。でまあ、この巨大な一枚の鉄板のところどころには、まあ、様々な開口が開けられます。で、まあ、その開口にはこうガラスなどが始められず、風や雨などがそのまま内部空間に入り込むことになります。で内部空間と同様に、まあ、鉄板の上にもこう草が敷き詰められて、まあ、草原のようなそういう屋根になります。でこれが断面図になります。で、まあ、先ほど説明したようにだいたい110メートルの大きさに対して、まあ、巨大なこう屋根がかかっているんですが、柱は一歩もありません。で、この周辺の壁のみでこう支えています。
で、この鉄板の厚みは9ミリ。で、柱が何にもない空間になります。で、まあ、このすごく巨大な110メートルの空間に対して、まあ、天井の高さは 2.3 メートルぐらい。まあ、すごく巨大なワンルームであるにもかかわらず、天井高としてはすごく低い 2.3 メートルになっています。で、まあ、住宅のようにもこう親密な、まあ、天井高の空間が、まあ、草原のようにこう広大に広がってくるような、そういう感じになります。で、すごく薄いワンルーム空間になります。こう、まあ、言ってみればこうメガストラクチャーのようなものなんですが、まあ、すごく親密な空間がすごく繊細な屋根で作られています。110メートルに対して、まあ、9ミリ。で、これが断面図になります。で、こう床の形というのはこう屋根の形状がこう少し歪んでいるんですが、まあ、それをトレースするような形で床の形が決まってきます。で、屋根はまあ巨大なこう鉄板一枚でこう作られているので、熱でこう鉄板が大きく変形してしまって、まあ、建物全体の構造にこう大きな影響を与えます。まあ、そこで、まあ、屋根の上に、まあ、突む薄いこう人工土壌をこう作っていくことによって、でさらにそこにこう水を流すことによって温度を下げます。でその結果巨大な熱変形を抑えてきます。まあ、同時に、まあ、その屋根のこう温度をこう下げるために作られた草原草によって、まあ、屋根面全体がこう美しい、まあ、大きな草原のような形になります。で、こう鉄板自体はこの壁の鉄板ですね、この壁の鉄板自体はこうあらかじめこうキャンティレバーが、まあ、こんなようなキャンバーがこうつけられているようなこういう形になっているの で結果、まあ、9ミリの鉄板がこう引っ張られることによってこうまっすぐになります。で、同時にこの柱の壁の下だけにこう基礎が来ることになっています。でそのため空間のこの内部、この空間のこう内側にはこう構造体がこう一切ないような形になっています。でその結果が、まあ、この部分にもこう植物が育つようになります。でこれは基礎部説です。で基礎は壁の下のみに作られているので、まあ、この周辺のみに構造体があるようになります。で、この内部空間には構造体は一切ないような状態になっています。この110メートルの巨大なこう平面でありながら、構造体はこう周辺のみで作られています。で、こう屋根のこうランドスケープと床のランドスケープに挟まれて、すごく薄い空間が美しい風景を作り出します。で屋根に開けられた開口からはこう雨がこう入り込んできます。で、その結果、まあ、風もとかもこう入り込んでくるので、まあ、内側の空間のこう植物をこうきれいにこう潤します。
でこういくつかの海溝は、まあ、基本的に海溝はこう水を止めるこうせき止める壁がついているんですが、こういくつかの海溝はこう屋根に降った雨がこう集まってきて大きな滝をこう作ります。だから雨の日には Bon, vous inquiétez pas, c'est chaque fois qu'on passe de la vidéo au PowerPoint, du PowerPoint à la vidéo, il y a un petit gap, mais Cyril gère. Je dis ça aussi pour les gens en mezzanine. Ah, oui. De, こう, まあ、雨の日にはこう、あ、ちょっと待ってください。雨の日にはこう雨こう屋根の降った雨がこう集まってきてこう滝がこうできる部分があります。こう滝ができる部分というのは全体でまあ5箇所ぐらい、5箇所ぐらいあります。で、まあ、その下にはこうピットのようなものが設けられてこう排水されることになります。まあ、つまりこう晴れた日にはこう光がこう差し込んできて、まあ、曇りの日にはこう柔らかい光がこう差し込みます。で雨の日にはこう無数の海溝からたくさんのこう雨の四角切り取られた雨で満たされたような空間になります。でこの建物はこう天気によってさまざまに空間が変化していくことになります。で、まあ、これはさらに拡大した断面なんですが、まあ、この建物はまあ巨大な一枚のこう鉄板で作られたこうメガストラクチャーということになると思います。でそのため、まあ、建築の構造体はこう大きく、まあ、温度の気温の変化によって天井高がさまざまに変化します。例えば温度が高いときは、まあ、天井高が低くなってだいたい 2.1 メートルぐらいで、寒いときは温度が高くなってだいたい天井高が3メートルぐらいになります。なので、まあ、この建物は、まあ、空に浮かぶこう雲のように、まあ、その日の、まあ、気候の条件によって、まあ、高さを変えながら建築の内部空間をさまざまにこう景色としてこう作り出していくことになります。で、まあ、僕はまあこの柱のないこうすごく薄い巨大な内部空間の中に風景のようなものを作りたいというふうに考えていました。じゃあ、まあここでじゃあ僕たちが住んでいる地球の空間のことを考えています。でこれはこう宇宙からこう空と地面を眺めた写真です。でこうレースのような雲と、まあ、こう切り絵のようなこう地面によって作られていて、まあ、その雲とこう地面に挟まれたこう薄い空間に僕たちはこう住んでいます。でこの空とこう地面に挟まれたこの極薄の空間のことを僕たちはこう風景と呼んでいるんじゃないかというふうに思っています。でこの風景のように薄いプロポーションの空間で建築を作っていきたいというふうに考えました。
で、まあ、これは模型写真です。で、屋根全体がこう草原のようになっています。で、これは建物を横から見た写真です。まあ、ここは立面になります。こういう薄い建物です。で、これは斜め上から見た写真です。で、まあ、屋根がこうどこまでも広がっていくような、まあ、草原のような感じになります。で、この建物はの敷地はこう大学 の、 その校庭のこう一部にあって、まあ、そこは大学のキャンパスの地面の高さより少し低い位置にあるので、まあ、大学にこう訪れた人たちは、まあ、まず最初に、まあ、この建物の屋根をこう見ることになります。で、この建物にはこう3つの入り口があって、まあ、これはメインエントランスになります。これはもう一つの入り口です。で、この入り口からは、まあ、デリなどの車が建物の中に入っていきます。で、もう一つは、まあ、ここら辺にカフェテリアに直接入る、内部空間に直接入る入り口があります。で、この写真は建物の中を眺めた写真です。まあ、巨大なあの屋根と、まあ、巨大なこう庭のような床に挟まれた極薄の空間になります。で、まあ、屋根にはこう屋根とあの床はこう微妙にこう歪んでいるので、まあ、それが遠くの方で重なり合ってこう地平線のようなものが出来上がります。で、まあ、空のような天井とこう大地のような床によって、まあ、すごく薄い空間が作られてきます。で、まあ、僕は、まああのまあ、この施設をこう大学に作ることで、まあ、大学の中にこう新しい風景のようなものを作りたいというふうに考えていました。まあ、つまり、まあ、学生は、まあ、学食に行くというよりは、まあ、草原へまあ旅行に出かけるかのように、まあ、この建物に訪れることになります。で、まあ、今この建物はまああの大事に出て、まあ、確認申請のようなものを出していて、まあ、来年に出来上がります。ちょっとまあ時間がないのでちょっと飛ばします。じゃあ、まあ始めます。
まあ、このプロジェクトはあのヨウジ・ヤマモトという、まあ、服のデザイナーのためにこう設計したあのお店です。場所はこうニューヨークのミートパッキングエリアになります。Okay. で、はい、これは、まあ、ニューヨークのミートパッキングエリアにある建物の、建、あの説明なんですが、まあ、基本的には、まあ、この写真の中央にあるあの建物をあの改装してお店にしようというそういうプロジェクトになっています。まあ、これは航空写真になります。でこの赤い部分がまあ建物のあるところです。で、まあ、ここがハドソン川になっています。でこれ建物を上から見た写真で、まあ、建物はこう三角形のまあケーキのような形をこうしています。でこのクライアントはまあ建物のこう全てを借りているのではなくて建物のこの先端部分のみを借りていました。で僕はまあこのプロジェクトを通して、まあ、古い建物から何か新しい建物を作りたいというふうに考えていました。そこでまあお店になる部分だけをこう切り離して小さな建築を作ろうと思いました。まあ、つまりまあケーキをカットするように建物をカットします。まあ、例えばこんな感じです。でこれはまあ写真はこの写真はまあ既存の建物をカットした後の航空写真です。あ、OK。Which one? Blue. Ah, ah. Rouge. Rouge. Ah, okay, okay, okay. Yeah, okay. Yeah. で、これがカットした後の写真になります。で、これが既存の建物、既存の。これ。はい。これが既存の建物で。でここが、まあ、クライアントがレンタルしている場所になります。で赤い、まあまあ、この部分が、まあこの部分がちょっと待って、ここの部分がカットするラインになります。でこれはまあカットした建物をカットした後の写真図面になります。でストレージはあのまあここの部分にこう残されるような感じになっています。で、まあ、これは、まあ建物をカットした後の写真になります。でまあ、これはカットする前の写真で、まあ、こちらからはまあ車の通りが少ない静かな通りだったので、まあ、なるべく既存のファサードを残そうと思いました。
でこれはカットした写真で、まあ、最小限、まあここら辺だけのカットするようにしています。でこれはまあ逆側のファサードで、まあ、こちらは結構まあ車がこう人もこういろいろこう激しく行き来しているので、まあ、なるべくダイナミックに変化させた方が大きいと思いました。なのでまあこれはカットした後の写真なんですが、まあ、既存の歩道とこう同じぐらいの幅をカットして作っています。でこれはまあ先端の写真で、まあ、こっち側が人がこう多い通りで、こちらが少ない通りになっているので、まあ、なるべくまあ、こういうような感じで人の流れを作ろうというふうに思いました。でこれはカットした後の写真なんですが、こう人を導くようにして、こう人を導くようにしてまあ、そういうこういう形にカットしています。これはスタディ模型です。でレンガの建物だったので、まあ、既存のレンガを使い回して新しい壁をこう作ってきました。でブロック遊びをするように、まあ、レンガの位置を変えてこう新しい形の壁にしていきます。でこれは工事中の写真になります。で取り外したこうレンガはこう元の近い位置にこう置いて、まあ、既存建物を壊すように新しい建物をこう作っていくことになります。でこうニューヨークの中にこう独立したこう新しい建物がこう出来上がることになりました。でこう一周建物の中をこう一周してこう回りながら覗けます。で、まあ、実際まあ僕はこのプロジェクトでこう古くもあり同時にこう新しくもあるようなそういう建物をまあ作り出したいというふうに思ってました。でパブリックなこう街路からこうプライベートなこう道に人がこう導かれてこう行きます。でこれはプライベートな街路に入ったところなんですが、まあ、お店のエントランスがまあここにあって、でこの左側に倉庫のエントランスがあります。である場所から見るとレンガとは思えないぐらいこうレンガ像とは思えないぐらいこう薄く薄い建物に見えます。で切り取られたボリュームはこう見る場所によって全く異なる印象のボリュームになります。で建物の先端からこう2つの街路がこう同時に見られます。で実際まあこの場所から見て建物はすごく小さく見えます。で、まあ、この場所から見ると建物が結構大きく見えます。でこれはインテリアの写真になります。で、まあ、僕はまあこのプロジェクトにおいて、まあ、インテリアのデザインはもうほとんどしませんでした。で僕はまあこのプロジェクトにおいて周辺環境をこう作り出すことによって、まあ、自然と内部環境がこう出来上がるというようなそういうことをやろうというふうに思ってました。でまあ、つまりまあ既存の建物をカットすることによって新しいこう周辺の環境が出来上がってきて、まあ、その周辺の環境が変わることによって自然と内部空間が浮かび上がってくるというようなそういう作り方をしたいというふうに思ってました。
つまりまあこのプロジェクトを通してまあもともとあるものとこう新しいものがこう等価にこう結びつき合ってまあこう新しい環境新しくこう作られた環境とまあ既存の環境がまあ生まれてくるようなまあそういうところにそういうことにしたいというふうに思ってました。で次はこの、まあ、新しいプロジェクトなんですが、まあ、あの東京からまあ飛行機2時間ぐらいの、まあ、結構まあ日本の西の方にある、まあ、そういう地方に計画している、まあ、住宅兼レストランのプロジェクトです。で、まあ、クライアントは、まあ、レストランのオーナー兼シェフということになっています。で敷地これは敷地になるんですが、まあ、敷地はまあのんびりしたこう田舎にあって、まあ、隣にはこう畑があったりとか、まあ、遠くにはこう雑木林が見えたりとか、まあ、そういう気持ちのいい場所になっています。で、まあ、クライアントの希望としては、まあ、なんかこう洞窟のような、まあ、地下のこうワインの貯蔵庫のような、まあ、そういう雰囲気のある空間のレストランと住宅が欲しいということでした。しかもまあすごいローコストで作りたいということでした。で、まあいろいろ考えた結果、まあ僕はまあまあコンクリートで、まあ人工のこう岩のようなものを作って、まあそれを家にしようというふうに考えました。で、まあどういうことかというと、まあここが地面になります。でとてもローコストなプロジェクトだったので、まあ、できるだけ簡単な方法でできるだけ短い工期でできるだけ少ない職種だけで実現しなければなりません。こう実際じゃあどうやってこう人工の岩を作るのかというとでこれはまあ敷地の断面を描いたスケッチで、まあ、ここが地面になるんですがでこの黒い部分が土になっています。でまずはこう地面にこう穴を掘ります。まあ、こんな感じで、でまあこのようにこう穴がこう出来上がってきます。ここ穴がで次にまあこの穴にまあコンクリートをこう流し込みます。でこんな感じになります。で今度この穴がコンクリートでこう満たされることになります。で次はまあこのコンクリートの間のまあこの土ここら辺のこう土をこう掘り起こしていきます。でするとまあこんな感じになります。でこういうふうに、まあ、すり鉢状にこうすり込ま、掘り込まれた新しい土地にコンクリートの塊が、まあ、姿を現します。で、まあ、こういうコンクリートのこう隙間がこう空間になって、まあ、周囲にガラスをはめ込んで、まあ、インテリアを作ります。まあ、これで出来上がりです。でこういうとても簡単な方法で建築を作ろうというふうに思っています。こう土の中でこう石灰が固まってこう岩になるように、まあ、この岩のような建築も掘り込まれた土の中でコンクリートが固まって出来上がります。でこれはこう粘土でこうどのように敷地に穴を掘るかというのをスタディしている写真です。で次にまあこの粘土を型枠粘土のこの穴を型枠にして、まあ、銀紙を貼り付けて反転させた模型を作ります。でこれはこう粘土の型枠から銀紙をこう取り出した模型です。でまあ、中にどのような空間が出来上がったのかをチェックしてみます。こう迷路のような空間がこう中に広がっているのが感じられます。こう抜けるところがあったり、まあ、入り組んだところがあったりこうそういうところが奥につながっていったりします。
こう様々な空間が、まあ、コンクリートでできたこう人工の岩の中に発見できます。まあ、こういうスタディを繰り返していきます。でこう次にこう粘土で作ったこう穴の模型を、まあ、等間隔にこうスライスしていって断面の検討をします。でこう粘土の断面にトレーシングペーパーを貼って断面の形を記録します。で次に記録した断面の形をもとにさらにこう詳しく部屋の断面を図面でスタディしていきます。でこれはこう部屋の断面図です。でこの次に、まあ、この断面をもとにこう発泡スチロールでもう少し詳しい精度の模型を作ります。でこれは発泡スチロールの模型の断面模型です。でこの模型で、まあ、それぞれの空間のつながり方や使い方や、まあ、家具の配置などを検討していきます。で、まあ、これは現段階での最新の図面になります。で、まあ、この黒い部分がこの黒い部分があのコンクリートの塊になっているところです。こう抽象的なカリグラフィーのようにも見えます。でところどころにこう中庭が計画されて、まあ、そこからこうきれいな光をこう取り込みます。でこう迷路のような空間をこう少し進むたびにさまざまな外の景色が遠くに現れるようにして計画していきます。これは屋根伏せ図です。屋根はこうテラスになります。これか、はい、で岩の上でこうピクニックをするかのように、まあ、食事やパーティーなどをして、まあ、上の屋根のテラスでご飯を食べます。これは最新の模型写真です。まあ、模型はこう実際こう白く見えますが、こう実際にはまあコンクリートの塊として、その表面はこう荒々しくて、こうまさにこう巨大な岩のような、まあそういう塊になります。でその岩の中にはこう無数の空間がこう内包されているような感じになっています。である場所はこう低い開口を通して可愛らしい坪庭が、坪庭はここら辺にこう見えたりとか、こうある場所はこう直線的に、まあ、こう抜けるような空間になっていたりとか、こうある場所はこう半球状に囲われるような場所になっていたりとか、こうある場所はこう複雑にこう絡み合うような空間がこうあったりとか、まあ、またある場所はこうすごく大きな開口がこう開けられているところがあったりとかっていう感じで、まあ、さまざまな空間をこう作っていきます。でまあ、僕たちはまあこのプロジェクトを通して、まあ、人工と自然の間、まあ、建築とランドスケープとの間、もしくはまあ正確さと不正確さの間で、プランニングと無秩序との間、まあ、これらのこう中間に生まれるこう新しい空間をこう作り出していきたいというふうに考えています。で、まあ、この草原のようなこう敷地に現れる、まあ、巨大なこう岩の塊によって建築を作ります。でその建築がこの場所でこう長い年月をかけてさまざまに変化していくことになります。でこれも来年に出来上がることになります。でもうこれでもうすぐもうちょっと終わりのプロジェクトになってくるんですが
これはこう今モスクワというモスクワに計画している、まあ、科学技術博物館の説明です。でこれ18世紀に建てられた、まあ、歴史的な建造物と、まあ、現代的な施設に、まあ、増築と改築をするようなそういう計画になっています。でこれがこう既存の建物になるんですが、まあ、これが既存の建物になります。で、まあ、一街区の大きさがまあ、その建物になったような巨大な建物になっています。で延べ床面積としては4万平米になります。で、まあ、この建物は18世紀に建設された、まあ、歴史的な建物であるために、まあ、歴史的なプロテクションがかかっています。で同時に、まあ、この建物は歴史的建造物に特有な閉鎖的な雰囲気を持っていて、まあ、実際、まあ、4万平米あるこうすごく大きな建物であるにもかかわらず、まあ、エントランスはこの辺りに1個しかありません。で、まあ、この写真からも分かるようにこうモスクワの特徴として、まあ、大きなこう一方通行の道路、まあ、ここに一方通行の道路があるんですが、まあ、そういう大きな一方通行の道路でが張り巡らされていて街中に。でその大きな幅の道路によって、まあ、それぞれの街区がこう隔てられています。で、まあ、道路が巨大であるために、まあ、人はこう道路をこう横断することはこうできません。まあ、歩道、横断歩道とかは全然ないような感じです。じゃあどうやって渡るかというと、まあ、道路の下の地下道を通って、まあ、他の街区に移動することになっています。まあ、なのでこう自転車とかに乗っている人はこう一人もいません。で、まあ、それぞれの街区が、まあ、こう陸の孤島のようにこう独立しているような感じになっています。で僕たちはまあこの建物がもともと持っているこの閉鎖的な雰囲気を、まあ、なるべくこうオープンにしていきたいというふうに考えています。で、まあ、この閉鎖的な建物をこうできるだけオープンにするというのが僕たちのこうメインのコンセプトです。でこの建物の構成としては、まあ地下1階がまあここにあって、で地上の、まあ、3階場所によっては5階になってます。で地上から上のこの部分はすごくまあ状態がいいので、なるべくまあ保存回収して、まあ、きれいにオリジナルの状態を戻そうというふうにしています。まあ、しかしこう地下の部分、この地下の部分っていうのはまあすごく状態が悪くて、まあいろんな部分が劣化しているので、どちらにしても大規模な補修が必要です。こうですので、こう地上部分はできる限りオリジナル状態をこう保存して修復し、こう地下の部分はできるだけ大規模に回収して新しい空間に変えていこうと思っています。まあ、地下の空間を新しく変えるので、まあ、この建物の土地この建物のこう周辺の土地を、まあ、ここら辺のこう土地をこうすり鉢状にこう掘り込んでいって、で現代の地下の部分を新しい地上に変えていこうと思っています。でこんな感じです。まあ、この図のように建物の周辺をこう削っていって、既存の地下の部分を新しい地上階として生まれ変わらせます。で既存の建物の地下がこの建物のための新しいエントランス階になります。で先ほど説明したように、ほとんどの人たちは地下道を通ってこの建物にアクセスしてくるので、まあ、既存の地下部分が新しい地上階になれば、まあ、この建物の入りにへのアクセスのしやすさが格段に増すことになります。
でこれは、まあ、あの地下界の地階の既存の平面図になります。でレンガ像の建物になっているので、こう無数のこうレンガの壁があのこう複雑にこう張り巡らされていて、まあ、その結果、まあ、地下がすごくこう迷路のようなそういう空間になっています。で僕はまあこの空間地下の空間こう新しい地上界にこうしようと思っているの でしかもこうエントランス空間として最大限こうオープンにしていこうというふうに考えているので、このすり鉢状この周辺のこうすり鉢状にこう削り込まれた部分とこう連続していくようなこう内部空間をこう作りたいと思っています。で具体的には慎重にさまざまな調査を行いながら、できる限り、まあ、既存のレンガの構造を取り除いていって、まあ、地下部分に巨大な列柱空間を実現させようというふうに考えています。既存のこう壁をこう取り払って、まあ、このような感じで、まあ、この既存の空間既存の壁を取り払って、まあまあ、巨大な列柱空間を作り出します。でこれはこうレンガの構造体をあの取り除いたレンガの構造壁を取り除いた後の平面図になります。で補強しながらもほとんどのレンガの壁を取り除いて柱のみを残して巨大な列柱空間を作り出したいというふうに考えています。でこうできるだけそのいうことによってできるだけこうオープンな巨大なエントランス空間をこう作っていこうというふうに思っています。でまあすごく美しいこう模様のようなこう平面になっていって、で実際、まあ、この建物を訪れる人たちはまず最初に、まあ、このレンガの柱がこう無数に配置された流動的な空間を体験することになります。でこの空間から建物のそれぞれの部分に簡単にアクセスするようになります。で新しく出来上がる巨大な列柱空間は、まあ、周辺のすり鉢状のランドスケープとこう結びつきながら一体的になって、まあ、とてもオープンなこう広場のような空間になってきます。でこの新しい地上界はモスクワのこうどの建物よりもオープンな空間になってきます。でこれは新しく掘り込まれた周辺の土地とこの建物の近いあの地下の部分のを示した図面になります。で美しく計画されるこう地下の列柱空間と美しくこうすり鉢状に掘り込まれた周辺のランドスケープとかこう結びつきながら一つの巨大なパブリック空間としてこう出来上がってきます。で地下道を通ってこう幅の広いこう道路をこうくぐって渡ってくると、まあ、目の前にこう公園がこう広がるようなことになります。でこれは建物を上から見たパースで建物の周囲に新しい公園が出来上がってその公園のこう地下が列柱空間になってこうシームレスにつながってきます。でこの真ん中がこう既存の立面図になるんですが、こう新しいこう立面としてはこう地下の部分が新しい地上界になるので、こう新しいプロポーションのこう立面がこう出来上がってきます。でもともとあったこの建物もともとこの建物に存在して構造体を露出していくことによって新しいプロポーションのファサードが現れてできて、でどこからでもこの建物にアクセスできるようになります。
で、まあ、既存の建物にこう何も付け加えることをしないで既存の構造体のこうあり方をこう変化させていくだけでこの建物はこう新しい建物に生まれ変わります。でこれは北側からの眺めですり鉢状の緩やかなスロープが既存のこう地下階に連続していくのが分かります。でこれは西側からの眺めで新しい立地空間にスロープが連続してきます。で周辺のすり鉢状のランダースケープはさまざまな植物が植えられてモスクワの中心でありながら、まあ、多様な自然環境を感じることができます。で冬でも美しい景色を作り出すことになります。でこう周辺のこうすり鉢状のランドスケープとこう新しい地上界となるこう列柱空間がこうシームレスに新しい一体的な環境としてこう結びついていくことによって新しいパブリック空間がモスクワに生まれることになります。で僕たちはまあこのプロジェクトを通して、まあ、既存の建物が持つさまざまなポテンシャルを見つけ出すことによってこう何も付け加えることなく新しい建築物をこう生み出す方法を考えたいというふうに思っています。それはまあ現代建築の課題の一つに何かしら回答を与えるものだというふうに考えています。で、まあ、これは2016年に竣工します。で、まあ、あとはまあそれはもう最後インスタレーションを見て終わりにしたいというふうに思います。これはまあある美術館でやったインスタレーションです。まあすごく巨大なリップあのキューブあの直方体の塊をこう作ろうと思いました。で金属で作られています。で四角い形をしたこう金属のこう塊をあの風船のようにこうふわふわと浮かべようと思ってました。で大きさとしては、まあ、5階建てのビルぐらいの大きさで、まあ、重さとしては1トンぐらいになります。で、まあ、その中にその塊の中にヘリウムを満たして、まあ、風船のようにこうふわふわと空間を漂うようなものを作ろうというふうに思いました。こんな感じです。で、まあ、重くて硬い物体がまあ どこにもつながれずに空間の中を漂います。こうすごく抽象的な雲のようなものを作りたいというふうに思ってました。でこれは会場の写真です。でまあ建物、まあ、5階建てぐらいのビルほどあるようなそういうものなんで建築のように建設されます。まあ、美術館の中にクレーン車が入ってきて組み立てられました。まあ少しずつこうジャッキアップしながら建設してきます。でこうアルミのトラスとアルミの、まあ、構造体のこうパネルがこう組み合わされて一つのストラクチャを作ってきます。
で重さとしては1トンになっていて、まあ、その1トンの重さを打ち消すだけのヘリウムを内側に満たします。でこれが図面なんですが、まあ、最後にこうビデオを見て終わりにしたいと思います。で重さとしてはこう1トンあって、まあ、大きさとしてはまあ5階建てぐらいのビルがあるよ、ビルぐらいのものが、まあ、ゆっくりとアトリウムの中を漂います。まあ、四角い金属の物体の中はヘリウムガスで満たされているので、まあ、浮力と自重が打ち消し合って、まあ、どこにもこう結ばれずに、ふわふわと浮かんでいます。こうゆっくりと壁や床にぶつかりながら漂います。まあ、僕はまああのこの金属の物体を、まあ、金属の塊そのものをこう作りたかったわけではありません。僕はまあこの金属の物体と、まあ、既存の壁とか床とかの間に出来上がる、まあ、空間をこう作りたいというふうに思ってました。まあ、その空間はこう時にはこう狭くなったり、まあ、広くなったり、まあ、高くなったり、こう三角形になったり、まあ、四角形になったりこうしながら変化してきます。で、まあ、ある時はこう上にこう浮かび上がってすごく高い天井が出来上がるようにも見えます。で刻一刻とこう空模様がこう移り変わるかのように、まあ、空間の形が変化してきます。僕はまあこの今まで説明してきたこう全てのプロジェクトを通して建築によって作られるこう新しい環境をこう見出したいというふうに考えています。まあ、つまりそれはこう新しい人工環境を建築によってこう作り出すことによって、まあ、自然環境が持つ可能性をこう少しでもこう押し広げていくような、まあ、そういうものを作りたいというふうに考えています。以上です。ありがとうございました。Thank you very much.Il n'y a pas de questions ce soir, le micro ne passera pas dans la salle. Merci mille fois à Yuna Ishigami. Je voudrais aussi pour l'exposition remercier son équipe et puis notre équipe d'Arc en Rêve, Michel Jacques, Ludovic Gillon, mais aussi Cyril Brizou, Daniel Le Hérissé, qui ont réalisé l'exposition que vous allez découvrir. Vous avez commencé, pour ceux qui ne le connaissaient pas, à aborder cette démarche de Junya Ishigami, qui est fondatrice d'un processus de création onirique
qui transmute littéralement le rêve en réalité. Et ce projet que vous avez présenté en dernier illustre parfaitement cela, pour atteindre la parfaite harmonie. Sa vision de la relation de l'être à son environnement s'exprime dans toute l'exposition et génère des espaces inouïs. L'exposition donc que vous allez découvrir est une œuvre sensible et fragile. C'est pourquoi, une fois n'est pas coutume à Arc en Rêve, le nombre d'entrées alliées à l'exposition le soir du vernissage et les jours qui suivent, mais surtout le soir du vernissage, va être contraint à certaines règles. 200 personnes maximum acceptées dans la galerie et interdiction absolue de toucher, se tenir à distance des maquettes qui sont installées délicatement, quasiment en apesanteur, et toujours exceptionnellement pour permettre à tous et à chacun de pouvoir visiter ce soir l'exposition et de revenir une deuxième fois ou une troisième si vous le voulez. Le cocktail sera ouvert en même temps. Voilà, donc voilà, on vous invite à faire un roulement et de ne pas rester trop longtemps stationné dans la galerie pour permettre à ceux qui veulent aussi la voir de pouvoir entrer, et donc vous aurez l'occasion de revenir. Voilà, donc belle visite. Ces contraintes sont pour le plaisir des yeux et un moment d'enchantement. Merci de votre compréhension.